長、今日もよろしくお願いします。これまずチャラッと言いますけど、結構映ってますね。顔とか映ってるんですけど、穏やかなんだよな。これとかね、ここにも顔映ってますよ、これね。笑ってるんですよ、ね、要するにこういうことをしてほしかった場所なんでしょうね。それはまあ、またこれ、ね、これ触りだけあの話はさせてもらいます。なぜかというと、すごく長いストーリーになってる。あれがほとんど、いや、ボタンさんだけです。テレビの調整してる、そうはいはい、すごいですね、これ釣ってます。飛龍ですね。これはあの、印旛沼の伝説が大きく関わってるんですね。竜が3つに割れた。で、千葉川の方では僧侶が犠牲になって、竜に姿を変えて3つに分かれたと。で、もう一つの方の、あの、竜ヶ崎の方では、その、巫女様っていうか、お姫様っていうか、その女の人が、あの竜に化けてあの人々を助けたっていうその伝説があるんですよね。伝説のあのうちらプロジェクトではそのなんていうのかな、真実に迫ることをこう長きにわたって、まあうちがこうの一番最初からテーマの一つとしてこう取り組んでることなんですけど、その流れの一環なんです。まあ日本これまあざくっと言えばどういうふうに結びつくかって言ったら、平家の流れから始まって、まあ最近ではそのね将軍御三家がどうだとかずっとそれにつながっていくっていう、こうあのその御三家がどうだと、豊臣徳川家康がどうだとか、織田信長がどうであったとか豊臣秀吉がどうであったかっていうような、それをあのまあこれはあくまでも巧妙的見解としてあの感じていただく、もう自分がお話ししますね。あくまでも巧妙的見解としてお話ししますんで、本当のね歴史で書かれてるものとは全く違うものですけどね、まあそれを皆さんに聞いてていただいて、皆様がその伝説とうちが解いた場からと照らし合わせて何か感じるものがあればっていうもののプロジェクトのこれ一丸やってもらった、あの宇治様にやってもらったのがその一つなんですよね、この。チャンネルはこちらから。